なぜ生きているのだろうか。動画に出会うまでは生きる意味を見出せずにいた。数多くの失敗や挫折を経て、どうしても生きる意味を見えなかった。しかし動画は僕に生きる希望を与えてくれた。心の中で燃え上がる情熱で生まれた瞬間だった。そんな中で大きな夢ができた。日本の魅力を世界に伝えていきたい。文化、自然、人々の温かさ、全てを一つ一つの映像に込めていく。そうして今、そんな思いを持って動画を作っている。この手で描く夢はきっと誰かの心に届く。失敗も挫折も新しい可能性の扉を開く鍵だった。これからも挑戦し続け、日本の美しい心と風景を世界に届ける。心を躍らせる喜び、夢中になる興奮、月を追求する瞬間、己をまとうもの。踊りという表現が自分を突き動かす。ここで私は自分を表現する。